先生、髪の乾かしすぎは良くないと聞きますが、お風呂上がりドライヤーをする時間の目安はありますか？しっかり乾かすまで乾かしてもらいたいっていうのがあるので、髪の毛の量とかね、長さによってドライヤーする時間、使うドライヤーにもよって変わってくると思うんで、時間は気にしないでしっかり乾かすまで乾かしてください。昔と違ってね、ブローをして形を作る時代じゃないので、しっかりドライヤーで乾かしても乾かしすぎるっていうことがそうそう起こらないとは思いますので、安心して乾かしてください。